指切り鍵盤、嘘ついたら針千本のます、お釜にいっぱい血出せよ、富士山担いで山登れ、指切った。私が子供の時よく歌いました。もちろん友達と約束するときにです。今考えるととても怖い約束ですね。ところで、指切り幻満の幻満は、約束を守らなかったら一万回幻骨という意味です。では、指切り幻満はどこで始まったと思いますか？指切り幻満の始まりは吉原だそうです。吉原？吉原がどんなところか興味がある方は、ググってみてください。皆さんに質問があります。あなたの国、地域にも指切りがありますか？どんな指切りですか？または約束の歌がありますか？ YouTube のコメント欄に投稿してくださいね。じゃあ、もう一度。指切り幻満、嘘ついたら針千本のます、お釜にいっぱい血出せよ、富士山担いで山登れ、指切り。